よっこらしょと。はい、こんにちはです。アイロンじゃねえや、これはドライヤーですね。なんか調子悪いっていうのでやってみたいと思います。ちょっと音すると思います。こんに臭い。まあそりゃそうだけど、なんか音が変です。へえ。相手がドライヤーなんでね、素人が調子でどうなるっていうのもでもないし、結構危ないと思うんでね。なんか多分これでもう使わないと思いますけど、まあ中身くらいは見てみたいんでね、ちょっとばらしていきたいと思います。私の手には負えないですね。諦めます。それではまた。